皆さん、こんにちは、エマです。このポッドキャストでは優しい日本語でいろいろなトピックについてお話ししています。皆さん、今日もいかがお過ごしですか？最近本当に寒いですね。実はこの前私が住んでいる町で今年初めて雪を見ました。今年っていうか今年の冬で初めて私が住んでいるところで雪が降ったかなって思うんですけど、やっぱりなんだかあんまり降らない場所に住んでいると、たまに雪が降った時の嬉しさというか、本当に嬉しくて、なんだか素敵な気持ちになりました。そして、それくらい最近はすごく寒いんですけど、やっぱり寒いと皆さん家の中にいたくなりますよね。私も毎日家の中にいたくて、本当にほとんど家から出てないんですけど、やっぱりずっと家の中にいてると、スマホをずっと触ってしまったり、私で言ったら、ピンタレストとか、YouTube とか、意味もなく何か時間を過ごして気づいたらもう夕ご飯の時間だとか、そんな風になってしまうことが本当によくあるんですね。で、やっぱりこういうのって良くないなって思いながら、やめられないというか、そんな風に毎日のんびり過ごすことが最近は多いんですけど、でもこの前車を運転していたんですね。で、私はいつも車を運転するときに、Spotify で音楽を聴いたり、ポッドキャストを聞いたりすることもあるんですけど、私はその他にもラジオが好きなんですね。で、そのラジオでお話しされていたことなんですけど、このデジタル社会の現代、今、スマホとかパソコンとか、そういうのがメインとなってる今の時代に、手触りのある生活、例えば紙の本だったり、実際に自分で料理を作ることだったり、自分で何か粘土で作ってみるとか、そういうふうに実際に触ったり動いたりしたりすることの大切さ、そういうことについてラジオでお話しされてたんですね。で、私はそれを聞いて、私の生活にも、私の人生にも、そういう手触りのあるもの、手触りのある生活を取り入れたいなと思って、いろいろ考えてみたんです。で、そこで私が思ったのは、今って本当に便利な時代で、家にいたら何でもできますよね。例えば本を読むこと、本屋さんに行って本を買いに行かなくても、Kindle で一冊本を買ってしまえば、スマホとかタブレットとか、そういうので読めてしまう。他にも、月々1000円、1ヶ月に1000円払うだけで、ネットフリックスとかディズニープラスとか、どこでも映画とかドラマが好きなだけ見れる。で、他にもウーバーイーツとか、例えばピザが食べたいとか、ハンバーガーが食べたいとか、マクドナルド食べたいとか、そういう風に食べたいって思ったら、スマホさえあればすぐに注文できちゃう。で、家で30分ぐらい待ってれば、配達員さんが食べ物を届けてくれる。そんな風にとても便利な時代に私は生きてるなって感じるんですけど、でもやっぱり不意に小さい頃を思い返してみたら、もっと自分自身で何かをしていたなって思うんですね。例えば本を読むこともそうです。私が小さい時は Kindle なんてなかったから、本屋さんに行って自分が読みたい本を見つけたり、おばあちゃんに何かおすすめの本をもらったり、あとは小学生の時とかは友達と漫画を交換したり、そんな風にすることもすごくあったなって思うし、他にもネットフリックスとかディズニープラスもなかったから、映画を見るってなったら、レンタルショップに行って、一つ100円とかでレンタルして、家に持ち帰って、それをレコードプレイヤーに入れて見るとか。で、映画館に足を運んで、家族で一緒に映画を見に行ったり、一人で映画を見に行ったり、そんな風に何か自分の手とか足とかを動かして、いろんなことをしていたなって思うんですね。
で、他にも特に思うのがゲームですね。今って世界中の人たちと誰とでもゲームができる時代。それって本当に素晴らしいことだし、私も毎日ゲームを一緒にしたりするんですけど、でも小さい頃ってそういうインターネットなんてものが今ほど普及してなかった。広まってなかったから、誰かと一緒にゲームをするってなったら、友達の家にピンポンしに行って、インターホンをしに行って、今時間あるみたいな感じで遊ぼうみたいな感じで聞いて、DS とかですね。私の時代は DS とか Wii だったんですけど、友達と近くにいて、隣に座って一緒にゲームするなんてことがあったんですね。とにかく今よりも完全にデジタルっていうものがすごく少なかったなって思うんです。で、そういうことって今の時代本当に素敵なことだよねっていうお話をそのラジオの方たちがされていたんですね。で、私も本当にそうだなって思って、実際に私も、Kindle を使って読むこともあるんです。例えば、日本語の本を読むときは、私は楽しみたいっていう気持ちよりも、何か知識を身につけたいとか、英語の本を読むときでも、心理学とか哲学とか、そういう話を読むときは、楽しみたいっていうリラックスモードではなくて、もっと勉強したいっていうモードなんです。それに心理学とか哲学とか、そういうのはやっぱり難しいボキャブラリーも多いから、私は辞書なしで読めない。100% 辞書なしでそういう英語の本を読み切るっていうのは難しいんですね。で、Kindle は長押しするとわからない単語をこうやってピッて長押ししたら、辞書が出てきて、英語で私は英語の意味を読むことができる。どんな意味なんだろうっていうのがわからないときに助けてもらえるんですね。でもそういうのをした途端に私の頭は勉強モードになってしまう。で、勉強したいときはもちろんそのモードになっちゃって大丈夫なので Kindle を使うんですけど、私は最近その話を聞いてからやっぱり楽しみたいとき、リラックスしたいときとかお休みの日とか、そういう日はなんだか紙で読みたいなって思うようになったんです。で、紙で最近は英語の本、洋書を読むことが多いんですけど、もちろんわからない単語も何個か出てくる。1ページに何個か出てくるけど、それでもやっぱりそれを読んでるときは、英語を勉強したいっていう気持ちよりも、楽しんで読みたいっていう気持ちの方が強いから、辞書は使わずに、イメージしながら読み進めるんです。わからないところでも辞書は使わない。Kindle だったらついつい押してしまうけど、紙だったら押したって出てこないから使おうとも思わないんですね。なので完全にリラックスモードの状態で本を読める。これがね、結構最近私がハマってることで、やっぱり心理学とかの本はちょっと難しすぎるから、ロマンスのお話とか、ファンタジーのお話とか、ドラマの話とか、そういうのを読むことが多いです。でもこれがね、完全にハマっちゃって、最近。今一つロマンスのお話を読んでるんですけど、これが本当に可愛いお話で、もちろん100% 理解できるわけじゃないけど、80%、90% 理解できる本を紙で読んだら、それが自分が勉強している言語だとしても、やっぱり楽しめるんですね。で、私は昔から本当に本が大好きで、本の匂いが好きなんです。手触りも好き。なんだか、新しい本を買った時って、ちょっといい匂いがしませんか？私だけかな？で、他にも、紙、特に洋書はちょっとザラザラしてて、私はそのザラザラが本当に落ち着くんですね。なのでそれがすごく好きです。Kindle っていうのはもちろん便利で、電車の中で読むときとか、外に出かけるときとか、そういうときには本当に私もよく使うんですけど、でもやっぱり昔からあるもの、そういう紙の本とかって、それにしかない魅力があると思うんですね。
さっきお話しした Uber Eats とかもそう。Uber Eats で買うご飯とか、コンビニとかスーパーマーケットとか、何でも本当に買える時代だけど、私がお母さんに作ってもらったご飯とか、誰かが家族のためにとか、恋人のために、友達のために、誰かのために作ったものって、すごくすごく美味しいですよね。そういう風にやっぱり買えない魅力がある。何でも買える時代だけど、買わずにあえて作るものには、それだけ魅力があると思うんです。映画とか音楽とかでもそうですよね。やっぱりネットフリックスもディズニープラスもすっごく便利で、私も毎日見るけど、たまに映画館に行って映画館に足を運んで、で、ポップコーン買ったり、何かドリンク飲んだり、私はいつも映画館でホットココアを頼むんですけど、そういうのを飲みながら、ゆっくり座って映画にだけ集中してみるとか、音楽も Spotify で毎日聴けるのは本当に本当に便利で、私も大好きだけど、やっぱりコンサートに足を運んでみる。ライブとかコンサート会場に行って、ファン同士のつながりとか、ファンと実際のアーティストとのつながりとか、そういうのも感じることができますよね。なので、やっぱりこういう風に何でも家の中でできちゃう。何でもスマホとパソコンがあればできる時代に、あえて何か違う選択をしてみる。外に出て自分の手で何か作ってみたり、自分の足を運んでどこかに行ってみて何かを経験するとか、そういうのって本当に素敵なことだなって思うんですね。で、最近他にも私が感じたものは、フィルムカメラ。今ってスマホでパシャって1秒で撮れますよね。でもやっぱりそういう風に撮った写真ってあんまり見返すことがなくないですか？カメラロールとか見ればたくさんあるけど、あんまり見返さない。そんなことがあると思うんですね。私も何千枚ってスマホの中に入ってるんですけど、正直見返したことってほとんどなくて、もちろん大切な写真は見返すこともあるんですけど、最近気づいたのはフィルムカメラの魅力なんですね。チェキっていうのかな。カメラで写真を撮ったらピーってプリントアウトされて、それが30秒ぐらいで、なんて言うんだろう、浮き出てくる。写真を撮ったらすぐには見れなくて、ちょっと待ったら出てくる。で、それが形になりますよね。この写真1枚になる。デジタルじゃなくて物になるんです。触れるもの。で、こういう風に撮った写真って、やっぱりなんだか一枚一枚が特別で、本当に全部全部大切に残しておきたいなって思うし、部屋に飾ったりもできるし、持ち歩いたりすることもできる。アルバムに入れることもできるし、そんな風にやっぱり形にするもの、形にできるものって何か特別な魅力があると思うんですね。なんだか見るだけでその時の情景、その時の気持ちとか、この時楽しかったなとか、幸せだったなとか、そんな気持ちが蘇ってくるというか、本当に素敵なものだなって思うんです。なので、そう、最近は私は本当にフィルムカメラの魅力に気づいて、実はカメラを買いました。なので、このフィルムカメラを使って、これからたくさん思い出を残していきたいなって思ってます。で、とにかく今日私がこの動画で言いたいのは、やっぱりこういう風に Kindle とかスマホのカメラとか Netflix、ディズニープラス、あと Uber Eats 全部すぐにできちゃう時代。家にいるだけで全部全部完結してしまう時代だけど、でももちろんそれも素晴らしいんだけど、そんな時でもあえて昔の生活に戻ってみる。昔はこういう生活をしてたなとか、こんな風に家族と一緒にご飯作ってたなとか、こんな風に写真撮ってたなとか、きっと皆さんにもたくさん思い出があると思うんですね。で、こういう風にちょっと手触りのある生活に戻ってみることで、皆さんの素敵な思い出とか、
昔のこととか、そういうのを思い出すきっかけにもなると思うし、やっぱりデジタルデトックスというか、スマホとかパソコンを毎日使うこの時代に、あえて休みの日はちょっとお休みして、昔の時代に戻ってみる、昔の生活方法に戻ってみるっていうのが、小さな幸せに気づくことができたり、もっともっと充実した楽しい生活をできるんじゃないかなと思います。私もね、こんな風に、紙の本とか映画館に行くこととか、フィルムカメラとか、そういう魅力に気づいたことで、本当に幸せだなって思うことが増えたし、皆さんにもぜひ一度試してみてほしいなって思います。で、最初にもお話ししたんですけど、やっぱりラジオっていうのもそうですよね。今は私のポッドキャストみたいに録音して誰かが聞いてくれてるっていう形だけど、やっぱりラジオは生放送、その時のライブだから、そういうのもすごく楽しめるんじゃないかなと思います。なのでぜひ、あんまりね、ラジオ聞いたことがないっていう方もいらっしゃると思うんですけど、ラジオすごく面白いので、ぜひぜひ聞いてみてください。では皆さん、今日はこんな感じで、私が最近取り入れてる手触りのある生活ですね。何か形になるもの、フィルムカメラだったり、映画館だったり、そんな風な生活についてお話ししてみました。いかがでしたか？今日も楽しんでいただけていたらすごく嬉しいです。では皆さん、今日もここまで見てくれて本当にありがとうございました。今日の動画もいいなと思ってくれた方は、高評価、コメント、そしてチャンネル登録もお待ちしております。では皆さん、また次回のポッドキャストでお会いしましょう。今日もいい一日をお過ごしください。じゃあね。